だって達成できそうな目標みんな書いてるから。そう。本来の意義を見失うんで気をつけましょうと。うん。目標を達成したかしてないかはどうでもいいわ。目標達成したいがゆえに目標下げるんですよ。そうなんですね。誰もあんたの目標なんて聞いてないですよ。確かに。こんにちは、もんじです。このチャンネルでは今の時代に通用する組織づくり、育成術など役に立つ内容をお話ししています。ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。本日もお願いします。お願いします。前回ですね、目的とビジョンについてお話しいただいて、僕の中でも目的設定のちょっと心得みたいなのを教えていただきましたと。次ですね、目標についてちょっと深掘っていきたいなと思っていて、はい、正直僕もちょっと目標のなんか組み立て方というか設計の仕方っていまいち分かってなくて、その辺ちょっと今日は申し訳ないですけど一から教えていただけると助かります。はい。目標のじゃあ作り方ですかね。はい。はい。というテーマで、そもそもやっぱり目標とはと。以前違う撮影で、目的と目標とはこうだよとお話しましたけど、目標はですね、目的を達成するための道しるべであり、手段であると、いうものですよね。はい。目標そのものが目的化してしまうと、本来の意義を見失うんで気をつけましょうと。例としては、売上1億円を達成するが目的になってしまうと、本来の意義、顧客満足とか、企業成長とか、何のためにそれをやってるかを忘れてしまうんで、目標を目的化しないこと。目標を達成できることが僕の中では是ではありません。要は目標達成よりもいかに結果が大きいか、こっちの方が重要ですよね。だから数値クリアだけを目指すのではなくて、目標を通じてどれだけ成長し価値を生み出せるかっていう視点も必要ですと。これが最初に言っておきたいことですかね。改めてですけど、会社に対して貢献して自らを成長させるものですよと。会社への貢献っていうのは個人やチーム組織の成果の積み上げが全部総和となって会社の成果じゃないですか。成長を促すっていうのはたやすく達成できる目標は人やチームを衰退させると。高い目標を掲げた方が結果として成果も高くなりますと。あと既存の延長線の小さい目標は何も変えようとしませんね。なるほど。やっぱりやり方を考えるとか大きく変えるとか、こういう発想を生むためには結果は高くないといけない。あと期間によって設定する目標は異なりますと。短中長って考えた時に、当社であれば大体1年3年10年、3つ考えましょうねと。でちゃんと1年3年ぐらい設計しましょうねと。そんな感じで言ってます。大体じゃあ目標作ってよとか、目標作ろうかっていうとですね、もう僕の一コメント目大体いつもこうですよね。目標ちっちゃそんなんで本当にいいのと。そんな目標でワクワクする？大体このパターンなんですよ。10回あったとしたら9回ぐらいこれ言ってる気がする。現実的に落とし込んでるっていう感じなんですかね。作ってる側からすると。僕からしたら計算できてないですよね。あとセーフティーですよね。セーフティーなんですね。これでもね、大前提で言わなきゃいけないと思うんですけど、さっき目標を達成することを目的にしないでくださいって言ったじゃないですか。みんなこうやって言うと、はい、わかりましたって言うんですけど、みんなほぼこうなってるんですよね。だって達成できそうな目標みんな書いてるから。アホちゃうかっていつも思うわけですよね。僕いつも言うんですけど、上限がないものに関しては原則は既存の延長線上で考えるのよ。なるほど。本当いつも思うんですけど、目標達成したかしてないかは、例えばうちの会社一切評価関係ないんですよ。そうなんですね。だから世の中の会社で例えば目標100件の受注ですと、で目標達成したかどうかって言って評価の項目とかあるじゃないですか。達成したが丸でしょ、達成してないが×でしょ。じゃあこれ99件だったらそれでも×でしょ、100件丸なんでしょ、それでもう0100なのみたいな。丸か×です0100でしょ。じゃあこれ99件でもあと1件だったからおまけで達成したことにしようってやったら、これ今度評価制度がおかしくなるじゃないですか。そうですね。意味わかるんだけど、そんなアホな話あるかいなと思ったりして、達成することが目的にやっぱりなっちゃいけないって言ってんのに、みんな達成したかしてないかに振り回されすぎ。わかる気がする。めっちゃわかりやすくいつも言うんですけど、じゃあ例えば受注目標はね、
仮にだいたい50件ぐらい毎月アベレージだとしましょうよ。50件。目標がね、いや、今50件ずっとだから、俺55件にするわと。っていうのが A さん。で55件にして、結果55件取れましたっていう A さんと、B さんは同じね、ずっと50件だったけど、もうこのままじゃダメだと変わりたいと思って、俺目標100件にしますと。結果70件だったと。どっちがいいですかっていつも聞くわけですよ。どっちがいいですか？後者ですか？ですよね。でも目標達成しないですよ。してんの A さんですよ。B さん目標達成しないですよ。だから、結果じゃないですか、結局。うちもそうしてるんですよね。評価みたいな話でいくと、目標を達成したかしてないかはどうでもいいよ、はっきり言って評価としては。結果として最大化できたかどうかでしょと。だから、あくまでも結果を最大化するためのツールが目標なんだ。なるほど。そういう会社としては目標達成の丸×は一切言ってないんですよ。評価って目標立てろって言いますよ。もちろんね、目標大事だから。でも、目標達成したか否かで評価何も書いてないんですよ。シンプルに結果が何件でしたかって話でしょ。にもかかわらず、目標達成したいがゆえに目標下げるんですよ。そうなんですね。その達成って何か意味ありますって。とにかく目標っていうのは結果を最大化するためのある意味ツールだから、達成したかどうかは僕からしたらどうでもいいですよ。結果がどうなのって話だから。確かに。目標達成するしないにとらわれすぎみんな。評価制度がそうなったらしょうがないかもしれないよね。結果を最大化させるツールってめちゃめちゃいいですね。昔から働いてた時にちょっとおかしいんじゃないのこれと思ったのは、例えば営業とか分かりやすいから100件目標だって100件いったら急にね、あれお前もっと頑張ってやれよみたいな、101件102件って目指すんじゃないのって思ってたんですよ。だけど100件取った人はもう100件取ったからもうとりあえず今月頑張らなくて来月のまた数字が上げられるように、ちょっと今は余力残してむしろ契約上げないでリード取っといて来月に契約の1日の契約のハンコもらおうみたいなことやってるんですよ。バカじゃねえなと思ってアホかと僕はちょっとムカつくんですよ。いやでもそうですよね。でも評価とかに毒されたりとか、会社がそういう仕組みになっちゃってると目標が目的化しちゃってるとそうなるんですよね。これって会社の経営において何か意味あるかなって思うんですよ。なのでだったらノルマって言えばいいじゃんと思うんですよね。大体一般的な人が言う目標達成したしてないっていうのはもうほぼくだらない。いらないね俺からしたらと思ってますと。話戻りますけど、目標設定は一応3層構造ですね。さっき言ったように1年3年10年以上って言ってます、うちは。10年以上はもうムーンショットで書けって言ってますよ。ムーンショットで書け、ムーンショットって調べてもらえば分かりますけど、要は月に届くような大きな目標だと。人類がまだ月に行ったことない時に俺らは月に行くんだとすごい目標、壮大な目標を立てて結果達成したんですけど、でもみんな行けるわけないじゃんと。そういうことが語源になってるんですけど、ムーンショット。未来を大きく変える革新的大胆な目標だっていうわけですよ。なるほど。10年以上絶対これで決めようと言うんですね。次に3年はなんかムーンショットをもじってムーンまでいかないけどクラウドショットぐらいにしとこうか。クラウドショットわかりやすい。これはムーンショットに近づくための単純なる中間目標ですよね。1年はストレッチ目標だと。これが、いわゆるスマートゴールってよく俗に言われる、要は測れる、達成可能なみたいな。1年しか時間スパンないですからね。だからうちで言うと1年後の目標は 110% から 120% ぐらいが妥当だと言ってるわけですね。150% ありますって言ってもうちのビジネスモデル上無理とは言わないけど、結構不可能なフェーズがあるんで、なるほど。そんな1年しかスパンないのにそんなだけ目標掲げるんじゃないよ。どうせ無理になっちゃうそれはと。だけど10年ではむしろポテンシャルで書けっていうわけですよ。とにかくだから1年の目標はストレッチ目標でやりなさいよと。こんな感じで3つ立ててるんですね。で僕のおすすめはこの3つです。もうちょっと詳しく言うと、ムーンショット、10年以上の中期目標は圧倒的に高い目標を掲げなさい。ほとんどこれ達成できたビジョン達成じゃんみたいなぐらいのすごい目標をかけた。これが実現できたら革命が起きると思えるくらいの大胆な目標だと。それやりなさいと。でクラウドショット3年の中期目標は現実的なちょっとプラスアルファのステップだと。到達不可能ではないが大きな努力が必要な挑戦的な目標に書きなさいよと。なるほど。ムーンショットを10年後達成するために3年後にはどこまで進んでいるべきかをちゃんと考えなさいよ。で、ストレッチ目標ね。1年スパンの短期目標はスマートゴールでやれと。具体的、測定可能、達成可能、関連性、期限付き。定義としてはその先ほど言ったように前年プラス 10% から 20% ぐらいで範囲を決めてくださいよと。だから現実的かつ挑戦的な目標でやってください。なるほど。こんな感じで全部設定したわけですね。なんでムーンショットを作るのかと
っていうのは、さっきも言った通り、目標を達成することよりも、結果を最大化することが重要だからです。設定する理由は単純で、目標達成を目的にしないで、最終的な結果をできるだけ多くするためだと。だから、何回も言いますけど、目標達成したかどうか重要じゃなくて、どれだけ目的に近づけたか、どれだけのインパクトを生み出せたかが本質じゃないですか。なので、ムーンショットの本質としては、目標達成のためではなくて、最大の結果を生み出すためです。目標はだからチェックポイントではなく、より高い結果を生むためのツールです。目標達成にこだわると達成できる範囲の目標しか設定しなくなりますよと。目標はやっぱ挑戦的じゃなければいけないんですよ。ムーンショットがなければね、成長の上限決まっちゃうんです。目標を達成できるものにすると成長の限界決めます。自分で決めてるようなもんですよ。限界値を。達成しなくても OK。ほんと極端な言い方すれば。だからこそ、大胆な目標が設定できるんですよ。だから、矛盾してますけど、目標は立てますよ。目標達成をするために全力でやりますよ。でも、達成できないぐらいの目標がちょうどいいんですよ。でも頑張んなかったら意味ないんで。だから、一番最高な目標は、ちょっと達成できない目標です。そういうことですよね。限界がわかるじゃないですか。確かに。達成できる目標ね。なるほど。もう、そうしないとダメ。で、高い目標を、ね、持つことで得られる効果って、やっぱ一つ目考え方変わりますよ。いや、ほんとそうだと思いました。ムーンショット持ったら、普通にやったら無理な目標なんですよ。に対して、どうしたらできるのかと違うアプローチを考えるようになりますよ。そうですね。まさにおっしゃる通りですね。どうやったら達成できるかなんだけど、どうやったらこれ最大限の結果を生み出せるかみたいな発想になってるんですよね。二つ目はやっぱ挑戦する姿勢が生まれますと。ね、目標は達成するものではないと。目標は挑戦するためのものという考え方が定着しますし、ね、大きな目標を掲げてもいいんだよと、思える環境を作ることで、組織や個人の限界が広がるわけですよ。で、3番目。途中の成長でも圧倒的な成果が生まれますよ。例えばムーンショットとして売上10倍だと掲げたとして、結果として売上5倍にしかならなかったとしても、それは通常の既存の延長のセーフティーな目標設定だといけないんですよ。そもそもの場合は。結果が最大されることが重要であり、達成のははっきり関係ないんですよ。僕は経営者として目標を売上10億円ですって言ったとして達成しました。片や売上1000億だって言って100億しかできませんでした。でも世間から見られるのは結果ですよ。そうですね。誰もあんたの目標なんて聞いてないですよ。確かに。結果で判断しますよ。確かに。そういうことですよ。達成したかどうかは自分の自己満だけです。そう言うと、ね、いや、私は未達成が続くと自信がなくなるんで、達成できる目標にしたいです、とかって言うんですけど、達成したかしないかで会社評価してませんよね。あなたが勝手に達成したら嬉しい、達成したら残念だって勝手に思ってるだけでしょ。終わって振り返ってみたら、目標がいくつだったっけなんて聞かないよ、ほとんど。それよりもこの結果出すために何しましたかでしょ、話でしょ。確かに。目標を基準にしてるからおかしいんじゃないのと。そうじゃなくて、前年の自分、前月の自分、前週の自分、昨日の自分、これをどれだけ超えてるかを基軸に置いたら、増えてたら同じことじゃないのと。そっちに主眼に置いたら、目標達成することよりも、過去の自分を超えるっていうことで良くないと。それで、できるように私なった。前よりできた。もっとできるはずだ。でいいんじゃんと。目標達成が目的化すると、テク論で行こうとするんですよ。その最たる極みが目標を下げるんですよ。なるほど。だから目標を達成するか達成しないか評価なんか入れちゃいけないんですよ。と僕は思ってますよ。いやー、でも本当にそうだと思いました。究極イノベーションが大事ですとかってね、今大企業とかも言ってますけど、もし評価の基準が達成したかどうかの丸×でついてるんだったら、言ってることやってること違うじゃないかと、僕は思いますけどね。そんなんでイノベーションが起きないよと。そんな感じですかね。僕はこれ実体験があって、24の時に会社のまだ目的目標とか明確じゃなかった時に、先輩経営者とご飯食べて、言われたんですよ。もんちゃん目標なんなんと。パッと答えられなくて、とりあえず4、50億ぐらいですかねって言ったんですよ。なんでって言われて。いや、やるからには一応全国展開ぐらいで、全国展開してる会社で一番小さい会社50億ぐらいだったから、そんぐらいかなと思いましたってちっちゃって言われて。はいって思ったんですよ、こっちは。でもそのおかげで、日本一の引っ越し会社を目指そうっていう目標を僕は立てたんですね。その当時日本一の売り上げが500億未満ぐらいだったんで、一旦500って言ったんですよ。でも500億円を追いかけてずっとやってるから、今こうやって、40億弱だけど、来れたなと思うところもあるんですね。でこれからまだまだだと思って伸ばせるんですよ。でもこれもし当初の通り、なんとなく4、50億でいいかな、それが目標かなってやってたら、多分10億もいってなかったんじゃないかと思うんですよね。
これは本当にそう思うんですよ。そう。なるほどね。うちの社内ずっと過去見てきてもそうだし、やっぱり基本的には上限ないじゃないですか。例えば営業だってずっと過去のデータ見てるけど、例えば月100件が限界ですよと。大体マックスそんぐらいに収まりますよと。こう思ったら本当にそうなるだけで、それのアッパーを外したら下手したら200件とかいくかもしれないですよ。確かに。それは勝手に優秀なやつがやり方考えてやるかもしれないし、それこそじゃあ陸上競技の 100m 走とか、タイムどんどん縮まりますよね。でもあれ最初に 100m10 秒切る前なんて、切れるわけがないって絶対言ってたんですよ。でも切ったら切ったで今度その記録はあなたが破れるはずがないって言われるわけですよ。大谷もそうじゃないですか。メジャーリーグで二刀流なんかできるわけがないと、みんな言うわけですよ。でもその言うこと聞いてたら絶対できてないんですよ。だってやらないから。やっぱりその上限がないもの、もしくは勝手に自分が上限だと思ってつけてるものは、絶対に目標を低く作っちゃダメですよね。いやー、おっしゃる通りですね。まとめると、目標とは何かと。目標は目的を達成するための道しるべであり手段であると。絶対に目標そのものが目的化しないようにね。目標を設計するときは3層構造で考えます。短中長ですね。長期はムーンショット。圧倒的に高い目標を掲げましょう。中期は3年。ムーンショットに近づくための具体的なステップ。短期1年。これはストレッチ目標。少し高めの挑戦的な現実的な目標。目標を達成するものではなく、結果を最大化するためのツールですからね。目標を達成することにこだわりすぎると達成可能な範囲でしか考えませんよと。なのでやっぱムーンショットの重要性と大きな目標を持つことで思考変わりますよ。普通にやったらできないの。これこそまさに目標の極意で、目標を挑戦するためのものとしても使うんです。とにかく目標を達成するためではなくて、挑戦するために、自分の成果を最大化するためにありますよ。3層構造、短中長で考えましょうと。より大きな目標を持つことで、新しいアプローチが生まれ、より大きな成果につながると思いますと。理解をして組み立てて、しっかりやっていけば、結構大きな目標、大きな結果が出せるんじゃないかなと思います。はい。いや、ほんと今日はめちゃめちゃいい言葉、お話聞けました。結果を最大化させるためのツールっていう言葉を胸に刻んでですね、挑戦的な目標設定をしていきたいと思います。本日ありがとうございました。はい。皆様からいただくいいねやコメントは大変励みになります。この動画が気に入った方は、ぜひいいねやコメントをお願いいたします。